子供に変えられてるんじゃないかと思うんですね。それはやっぱり大人が我が子にどう言ったらいいかなんてね、言えない説教になっちゃったりする。で、この小説で、ホペル君ってね、このおじさんが、だからお母さんのこのお子をね、これがホペルミックスからホペル君っていう風になって、今、面白いわけなんで、ホペル君にお父さんが気になるんです。だから、そうじゃなくて、おじさんがホペル君にいろんなことを言ってくれる。今の大人たち、親が子供になかなかこうどう言ったらいいかなんて言えない。この本をまたして読んでみたら、つまりその本がおじさんの役割を果たす。これはその憲法に関連してこの君たちはどう生きるかというのはどんなところをこう味わうものなんですか？例えばですね、いじめの問題があると、